渋滞してます。長ヶ岳に登りに来ました。
こんにちは。いや違います。あのハウルの動く城のソフィーやってます。すいません、こんなところで。ありがとうございます。テントがもう撤収されてほとんどないですね。安曇野の方がすごく雲が晴れて綺麗に見えるようになってきました。帰りたいと思います。さあこれから三ツ又登山口まで戻りたいと思います。また雲が出てきましたね。さあ下りだいたい3時間30分ぐらいかけて降りていきたいと思います。荷物重いので無理しないでゆっくり歩きたいと思います。分岐まで来ました。だいぶ降りてきました。いやここは急登が多いので下りもやっぱりきついですね。こんにちは。標高2000メートルの場所まで来ました。三ツ又までは 3.1 キロです。はあ、まだまだ長いぞ。ゴジラの木までやってきました。ゴジラの木の下は
急な階段があるので気をつけて下っていきます。これ怖いな、やばいね、落ちたら。また登山口まで来ました。でここ常念と町で分かれる道の分岐点ですね。ふう、頑張った、山道頑張った。みんなに今まで飲んだコールの中で一番おいしい。登山口降りたらすぐにコーラが買えます。冷え冷えです。では帰ります。トイレがあって、はい、ここからまず、三ツ又第一駐車場に向かって歩きたいと思います。三ツ又第一駐車場、ゲートのところまで戻ってきました。いや、過酷の道でした、蝶ヶ岳。ここは第一駐車場です。私が車を止めているのは第二駐車場なので、もう少し先まで歩きたいと思います。あともう少しで、駐車場に着きます。今日は蝶ヶ岳、三ツ又登山口から往復でテント泊1泊2日行ってきました。ハウルの動く城ソフィーをやってきました。人がすごいいっぱいいたので、ね、ちょっと緊張したし、申し訳ないなって思ったんですけど、ソフィーのコスプレができてよかったです。皆さんどうもお目汚し失礼いたしました。今日はね、無事に戻ってくることができて安心です。じゃあこの後も車気をつけて運転して帰りたいと思います。第2駐車場入り口ですね。なんか車少なそうな感じがする。